ソクラテスのメソッドと教育への応用。イントロダクション。ソクラテスは古代ギリシャの哲学者であり、その教育方法は今でも影響力を持っています。彼のメソッドは、対話を通じて知識を引き出すことに、重点を置いており、教育への応用が広がっています。この動画では、ソクラテスのメソッドと教育への応用について、ズンダモンと四国メタンの対話形式で解説します。ソクラテスのメソッド。ソクラテスのメソッドって何なのだ？ソクラテスのメソッドは問いかけることに重点を置いた教育方法なの。ソクラテスは生徒に対して積極的に質問を投げかけて、彼らが自分自身の考えを深めるように促したの。この方法は助産術とも呼ばれていて、生徒の知識や思考を引き出す手助けをする役割を果たしているの。ソクラテスのメソッドは一方向的な知識の伝達じゃなくて、生徒自身が自ら学びを見つけるプロセスに重点を置いているの。彼は教えることよりも質問することを重視していて、生徒たちが自分自身の考えを探求して深めることを促したの。これにより、生徒たちは自己成長と知識の獲得に積極的に関与することができるのよ。教育へのソクラテスのメソッドの応用。ソクラテスのメソッドは教育に応用されてるのだ。ソクラテスのメソッドは従来の教育方法と比べて、より対話的な学習を促すことができるの。生徒たちは自ら考える力を養って、自己表現や批判的思考のスキルを向上させることができるの。それから、ソクラテスのメソッドは集団での学習にも適していて、生徒同士の議論や意見交換を通じて、多様な視点を理解することができるのよ。ソクラテスのメソッドの効果。ソクラテスのメソッドの効果は評価されてるのだ。ソクラテスのメソッドは生徒の主体的な学習を促すため、批判的思考や問題解決能力の向上に効果があるの。それから、生徒たちは他者との意見交換を通じて、コミュニケーション能力を養うこともできるの。さらに、ソクラテスのメソッドは生徒の自己肯定感や自己表現力を高める効果もあるのよ。まとめ。ソクラテスのメソッドは、対話を通じて知識を引き出すことに、重点を置いた教育方法です。この方法は教育において幅広く応用されており、生徒の思考力やコミュニケーション能力の向上に効果があります。ソクラテスのメソッドを取り入れた教育は、生徒たちが自ら考える力を養い、自己成長を促すことができます。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは、歴史上の人物に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。歴史人物に興味があるなら、チャンネル登録や他の動画も見てみてね。